さよなら。元気でいい人にまた変われてください。はい、どうも、リキャンプの中ちゃんです。今日はですね、キャンピングカーのルームツアーをしたいと思います。なぜ今更というのがあるんですけども、3年ぐらいですね、ちょっと乗ってたこのナッツのグランツキャンピングカーなんですけども、今日6月2日でですね、ちょっと手放したいと思います。で、今日の昼ぐらいにですね、ちょっと引き取りに来るんですけども、その前にですね、最後ちょっとやってなかったことやってみたいと思います。じゃあですね、ルームツアーの方どうぞご覧ください。まずですね、ここが入り口ですね。ここから入っての上に上がりまして、ここがバンクベッドになりますね。で、上に上がるためのはしごがついてます。足場がついて、こんな感じですね。こんな感じでついて、上がって、っていうと、こんな感じになってます。で、グランツはですね、ちょうどこの分、この分ですね。この分が、高くなってます。これだけ高いだけでもね、かなり余裕を持ってね、寝返りとか打てたりします。こんな感じです。まあ大人3人ぐらいは寝れるっては書いてるんですけども、まあ大人だと2人でゆったり、子供だとまあ3人余裕で横になります。ぐるっと回るとボトナップ、小物とかね、いろいろ入れれる収納スペース結構あります。忘れ物ないかな。で、この下にもスペースがありますね。で、このキャンピングカーのですね、ちょっと私の気に入ってるところがですね、これが、窓です。で、開けて、まだこれ網戸です。網戸あって、ガラスがあって網戸がある。で、その他にですね、カーテンじゃなくこのブラインドですね。まず1段目を下ろすと、こんなちょっと透けて見える感じ。と、もう1段下ろすと、外見えない状態。当然、外からも中が見えない状態になります。これなかなか使いやすくておしゃれでいいですね。はい、キティちゃんです。これはですね、購入した時からついてました。中古で買ったので、ここに時計かけてましたね。で、次が後ろ2段ベッド。で、後ろ2段ベッドの上段、ここもですね、物入れれるようになってます。みんなこう開けた時にね、ロックついてますね。で、2段ベッドの上で、これが当然分割できて大きいスペースにもなります。下の方もそうですね。下の方もで、後ろの小さいドアっていうのかな、物を出し入れするとき、これも鍵いちいちかけなくてもいいようにですね、リモコンで開け閉めできるようにしました。で、ここが電子レンジですね。これも結構使いましたね。で、ここにも物入れ、結構物入ります。で、ルーフベント、このシャッターは後付けで自分で付けましたね。ルーフベントです。これもこれを置くと回り始める。
で、これよくやった失敗がですね、今の外の方に吸い出す、この見えますかね、アウトって書いてるんですけども、これを外から空気入れたいっていう時、このインにするんですけど、この回ってる状態でこのインにするとヒューズ飛んじゃいます。これヒューズですけど、無理かかってですね、負荷かかってヒューズ飛んじゃいますんで、こういうのを使ってる人は何回かやったことあると思うんですけども、気をつけてくださいですね。でこっちにも同じくブラインドがついてますんで、でここが、まあ、調味料とか本当は入れるんでしょうね。でキッチンっていうよりも水場ですね。でここにガスコンロなんか置いたりして、で下が冷蔵庫です。でインバーター使いますよ。これがインバーターのスイッチ、押すと光りましたね、インバーター。で外部から 100V を引っ張ったときはこっち外部でいいね。でずっと来て、でこのパネル、この B1、 これがまあキャンピングカーのバッテリー、ソーラーから充電しろこのバッテリーで、この P2 っていうのが車両本体、本当のあのエンジンルームにあるバッテリーの残量、ちょっと低いですね。で室内と室外灯、室内灯1、2で室外灯がありますね。ここにもコンセントがあります。で横に物入れでグーッと来て、スピーカーついてますね、両方スピーカーついて、入ってそうなところには下足板子があります。下足3段ですね。でこれもリモコンで開くようにちょっと加工しました。ちょっと見えづらいですけど、まあヘッドの部分は、まあ、普通のグランドハイエースと同じですね。こんな感じですね。あ、あとこれが空気清浄機、これは使ったことありませんね。 12V なんですけど使ったことありません。まあ、こんな感じですかね。あと当然ここもですね、ここもですね、ベッドになります。ファスプシート畳んじゃえばベッドになりますけども、めんどくさいんで今はやりません。はい、というわけでですね、まあぐるっと一周って言ってもこんなちっちゃいキャンピングカーの中なんですけれども、約3年間ですね、まあ距離にして、まあ、たった1万2000キロぐらいしか走れなかったんですけれども、北海道ほぼ一周とかね、青森県一周とか、仙台とかね、ちょろちょろ行ったりしたんですけれども、すごくですね、高速乗ってもですね、まあ 3400cc のエンジンですんで、馬力があってですね、力強くて、で乗り心地もやっぱりトラックベースと違ってすごく良くてですね、自分が欲しかったキャンピングカー、本当にキャンピングカーにあってなってから、一番最初にあ、このグランツがいいっていうので、なかなか手が出なくて、4代目にしてやっとですね、このグランツ購入したんですけれども、今回ですね、まあ手放すことになってですね、まあ正直本当は手放したくないですね。ただですね、ちょっとまた次のステージ、違う車挑戦してみようかなっていうので、今回ですねちょっと手放したいと思います。はい、というわけでですね、今日で、まあ、お別れなんですけども、非常に、寂しいんですけども、今日はこれぐらいで、旅立ちの時ですね、お別れです。
先代のですね藤川ズジャパンの方来て今ちょっと引き上げていきますけども、さよならだな。ああいい車だ、かっこいいな。それじゃ気をつけて安全運転で、はい、やってみます。お疲れ様です。さよなら、元気でいい人にまた買われてください。ああ行っちゃった、いい車だな、いい車だ。